それ。すげえ煙。湿ってるもん。うわー煙きた。すげえ。いやでもこれ火が立ってないもんね。立ってない。立ってないもんね。寝てる。こう火が立つってことはこうやっぱり空気が入るところが必要なんだね。板がやっぱ邪魔なのかな。いやでもそいつが今主力だから。これ今燃えてるの。燃やすために